ヒーローに必要なものは揃えておいたよ。この夏、みんなの夢を守るため、君もヒーローになる日が来たのさ。どこかで会ったような気がするってそうだな、ベイビー。私はいつでも、君たちの夢が壊されないよう、一人で守ってきたからね。いつか、次のヒーローが巣立っていけるその日まで。 やあ、ベイビー。夏の暑さに負けてないかいどんなに楽しくとも、頑張りすぎは禁物だぞ。燃え尽きてしまわぬように、私と約束してほしい。おっと驚いた。まさか私を捕まえるとは。ふふ。いいさ。おいで。モフモフしなさい。この翼は、 君の孤独を包むためにあるのだからね。私の故郷で白き狼とは忍耐と勇気を負うものだった。異世界の瞬間マニトゥータン歌よ。君の知恵の探求がいつか結実することを願う。故郷のまじないでは、蜘蛛の巣は良き夢を通し、 悲しき夢を捉えるるとされている彼女の瞳は夢追い人の輝きに満ちているいいかどうかはわからないがね夏の空に一瞬交わる二筋の稲妻孤独だけれど孤独じゃないふん <laughs> こんな風に夢が叶う日が来るなんて さあ行こうか私のベイビー。私のヒーロー。ヒーローは、孤独とも戦い続けねばならない。たとえ一人になろうとも、私には守るべきものがある。だから、せめて不審者呼ばわりはやめてくれ。さて、この夏の思い出はどうだったかな 良ければ私にも聞かせておくれ私の見つけたとあるヒーローの冒険譚をね疲れた時には夜空をご覧星がまばゆく輝いているだろあれは何かにぶつかって強く光っているんだよ戦っているのは自分一人じゃないんだとたまに思い出すのもいいさ 稲妻は恵みの雨とそして同時に破壊をもたらす。力とは誰かにとっての善であり、誰かにとっての悪であるもの。それを忘れちゃいけないよ。いつも自分に言い聞かせてるのさ。